嬉しいな、君たちといっぱい迎えられて。っていうか、去年の誕生日から1年経ってんのがもうびっくりだな。うん。あれ、あ、過ぎてるやばい、ぼーっとしてたら、思いふけってたら、もう1年経つのびっくりだなーとか言ってボケーっとしてたら過ぎてた。ギャジ言ってよー、残り10秒だよとか言ってよ。もう1年経つのかとか言ってめちゃめちゃぼーっとしてたら過ぎてんだけどマジで。